大谷と水原行って完璧に罠にはめられる。21日に2試合連続安打を放ち、打点もマークするなど好調な滑り出しの大谷翔平。一方、試合後には通訳の水原一平の解雇が発表された直後の取材機会ということで、多くのメディアが大谷の周りに集まったが、お疲れ様ですと声をかけたのみでクラブハウスを後にした。そんな水原の解雇について、弁護士の八代秀樹は昼帯にて、完全に罠にはめられたと断言。水原が大谷の通訳であることを知りながら近づいた人物によって借金漬けにされた、ギャンブルで一度も勝てなかったことも証拠だと指摘して、罠に落ちてしまったと続けた。今回の事件は信頼関係が悪用された典型的な例だとして注目されている。また、大谷からの送金があったことを受けて、堂本が周囲に大谷もかけていると漏らして、それを売りにしていたこともあり、利用するために近づいたことがわかる。ギャンブル依存症でとにかく自分が悪いと水原はドジャースのメンバーに伝えていたという話もあるが。